こんばんは、ED ピアコです。ライブやります。ライブやります。ライブやりますが、こっちでスタートしてないみたいなんで、ちょっと待ってくださいね。スタートしないなぁ。多分スタートしたっぽい。今 CM が始まりました。CM が始まったので、もう少々お待ちください。マイクの方がね、拾ってるかどうか、チェックなどしてからスタートします。いつもの流れとなっております。あ、うるさい、うるさい。ガシャガシャって言っちゃった。よし。大丈夫そうでしょう。この大丈夫そうでしょうが聞こえたら。大丈夫そうでしょう。よし、大丈夫そうでしょうか。聞こえました。なので、始めてまいります。本日はですね、このアッカーマンなんぞやの件なんですが、このハンドルまっすぐから切っていくときに、離れた方がいいんだよね。切っていくときに、この向きとこの向きがばらける。このばらける件をアッカーマン比とかって呼んだりするんですよね。で、そのアッカーマンによって、結局フロントがよく走る車であるとか、なんか、巻く車であるとか、いろんな性格が出てくるんですよね。ドリフトの車なんで、肉取りの車なんで、リアが駆動しているが、フロントはただ転がされるだけ。自分で駆動力持ってないんで、どうしてもシビアな調整が必要になる。ということで、前回ですね、何をやったかと申しますと、ここ、ステアリングのタイロット。この長さで単純に長くしたらフロントがトーイン側に行く。短くしたらフロントがトーアウト側に行く。これだけの話だったんですが、今回はこの、車によって違うんですが、だいたいこういったステアリングラックとかね、ランドリースライドラックとか、そういったものに関しては、この突き出し量の調節っていうのができるんですよね。今、2ミリ、3ミリ赤いスペーサーが入ってるんですが、その突き出し量によって、基本的にはこの最大切れ角の時の、こっち、ラジコン業界ではこれを外切れと言いますが、外切れの量が変えられる。だから、途中、スタートが、トーゼロ。途中ずーっとパラレルで揃っていて、最後にペロンと開く。今真横向いてるけども、こっちは随分前を向いている。そこのところの、調節ができると。変化がつけられるんですよね、途中でね。というところの件をちょっとやっていきましょうと。これがアッカーマンのパート2ですね。はい、ここに置いていきましょうか。はい、ヒロポンさん、こんにちは。あ、違うや。こんばんちゃ。こんばんちゃなんで、多分、こんばんにちはってことかな。こんばんはとこんにちはが混ざってる感じ。はい。では、これ、突き出し量の調節に必要なのは、基本的には M3 のスペーサー。これ、この場所じゃないかもしれない。ここかなここかなここかなここにすると僕の手元にカメラがある感じになるんで、すごいやりづらくなるんですが、まあ、これでチャレンジしてみましょう。はい。今ですね、何ミリが入ってた
はい。これの、野木酸を出してきます。野木酸を出して、はい、これ4ミリ。4ミリの突き出し量でした。GRK エボの標準で言えば、もうすでにここの時点で伸びてるんですよね。首長のピローボールを使ってるんで伸びちゃってるんですけれども、ここを今日は中心にやっていきましょうと。で、じゃあ2ミリ、4ミリ、6ミリみたいな感じでやってみましょうかね。6ミリできんのかな？まあできるでしょう、きっと。ということで、これ3ミリだ。はい。スペーサーをね、扱うときは、こういった入れ物にね、2ミリ、3ミリとか書いて入れておきましょう。そして戻すときは、ちゃんと同じ厚さのものを同じ場所に戻しましょう。そうしないと、今の私みたいな、2ミリのとこ開いたけど3ミリ入ってた。みたいなことになってしまいます。これも3ミリじゃん。なんだよ、2ミリ全く入ってねえじゃねえかよ。どういうこと？じゃあ 1.5 ミリのとこ上げれば2ミリ入ってんのかな？ほら入ってる。これ2ミリでしょ？で、1個見つけたらもうね、もう1個はね、自動的に同じ厚さ。はい、2ミリ2枚、2ミリ2枚用意しました。やばい、今日飲み物を忘れてしまった。飲み物を忘れてしまったので、ちょっと一旦買いに行きます。ドリンク補充タイム。ドリンク補充タイムに参ります。はい。安定のお釣り80円は全部10円玉で来ました。はい。今日はこちら、ウィルキンソン炭酸レモン。はい。いただきましたので、2ミリぶっこんでいきましょう。あ、全然ダメじゃん、これ。この不器用さ、これ、ね、几帳面な性格の人が見たら、イライラするライブなのかもしれませんが、まあ、それも含め、私のライブ動画ということで、ご了承ください。4ミリを抜いて、突き出しを2ミリに減らします。要は2ミリ減らしましたってことですね。2ミリ減らして、はい、カメラが動いたかな今。ドゥンとぶつかったかな？はい。これで締めれば出来上がり。で、出来上がったんですが、基本的には、若干、この長さが変わったんで、この位置が変わる。こっからここに移動する。こっからここに移動する。ので、塔の向きが変わりますよね。変わるはずです。今で言えばね、
これね、広角側のカメラなんで、ちょっとね、でもそんな悪くないな。実際見てる目線と近いです。0から1、2度開いてるみたいな、フロントが。0から1、2度フロントが開いてるような状態。なので、少し遠ゼロ方面にいじってあげれば、ほぼほぼほぼ変わらないでしょうということ。で、これどこが変わったのか見ていきましょうということで、ちょっと浅い角度。浅い切れ角のところで見てみます。これ完全にレンズのね、効果が入ってるんで、全然違う方に見えちゃうんですけれども、結構パラレルです。これも、まあまあまあ、若干の前開きですが、パラレル。で、一番深いところ。深いところを見ると、少しね、先ほどよりも、切れ角が、こっちが前を向いています。さっきはもうちょっとこっち側向いてたんですが、突き出し量は伸ばせば伸ばすほど基本的にはここを押すんですね。ある程度のとこまでは。なので、これは切れ角が戻ってる。直進に近いような感じになったという感じですね。そしたら、走りにどう影響するかを見ていきたいと思います。これ順番こにね、また、いじっちゃ走っての、あのパターンのやつです。では、参ります。はい、アディクション S13、オリジンラボ、富士尾号ですね。柴田ステッカー。これを放流します。放流。放流。はい、放流しましたので、まあ、基本的にはいつものここ。ここはね、違いが分かりやすいのではないかということで、ここ中心にお届けしてまいります。そっか、さっきの4ミリもあれだな。4ミリも見しといた方がよかったんだな。まず、最後が開いてることによって、多分ね、一番この切れたところ、グッて切れたところで、戻りに行くような力がちょっと働いてるように感じます。どうなんだろう、本当かな。そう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 。うん。今のね、この右手前、ここら辺。ここら辺で振った瞬間にバーンとカウンター当たるんですよね。そこで、多分、開いてる効果が効いたのではないでしょうか。これ。これが効いたんじゃないかなと思うんですね。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、逃げろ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 。とりあえず、この2ミリ、2ミリ突き出しは悪くない。悪くないけど、アッカーマンは旅なので、旅しましょう、一緒に。はい。戻って、戻って、ここの、こう。では、次。今2ミリ入ってるのと、こっち側にしよう。インカムにします。はい。これでいいのかな。あかん。あかん、あかん、あかん、あかん。こうか。
これや。今入ってる2ミリプラス4ミリ。なので合計6ミリの突き出し。したらどうなるのか。まずは、ほぼゼロからの、ここはね、ダンパーに、この線で見たりするんですけど、この線がダンパーにぶつかるかぶつかんないかぐらいの感じに今なってます。ほぼ等ゼロ。1。目剣1度。等アウト1度から、この線がここにぶつかるかどうかぐらい。これを4ミリ増やして6ミリにしたらどうなりますか？タスクさん、初見です。はじめまして、タスクさん、こんにちは。なんか、初見ですっていう挨拶が流行ってるんでしょうか？はい、まず6ミリは、ネジの長さの関係で入りません。こういうの下調べしとけって話ですよね。なので、5ミリいきます、5ミリ。6ミリは入りませんので、5ミリでいきましょう。ネジのかかりがちょっと甘いかもしれないけど、とりあえずそれはそれとして。はい、ネジ軽くかかりました。すごいこれが良かったら、ちゃんとね、この位置に来るように、いろいろなものを、最新の器具を駆使して、この位置まで持ってきましょう。ただ、今は仮なので、絶対にぶつけないってことで、ネジのかかりが甘くても、これでいってしまいます。先ほど2ミリだったのを3ミリ増やして、3ミリ増やして、5ミリ突き出しだと、どうなるのか。はい。で、突き出しが増えたことによって、灯が変わりました。まず、このピロから、ステアリング側のピロから、ナックルのピロまでが直角が一番短くて押しますよね。長くなった分斜めになったんですよ。だから、先ほど長さ、タイロットは一緒の長さなんで引っ張っちゃってます。なので、結果としてここはトーアウトが強くなっちゃってます。だから、トーアウトを少し補正します。タイロットを伸ばして。荒々でやっちゃいます。もうちょいか。荒々でやって、これいいな。今、ほぼトーゼロになります。そして、トーゼロで切っていくとどうなるかというと、これお伝えしたいな。ここわかるかな？ここなんですよ。これ見えてください。お願いします。このタイヤの内側の線から引いていくと、先ほどはダンパーにかかるかどうかの角度だったんですよ。この角度。それが今、この角度まで、外側の切れ角が増えてるんですね。ぐって。それが突き出し量の変化による、ここの変化です。最大切れ角。外切れ。ラジコンでいう外切れの変化が出ていますってことですね。ただね、そういうことをすることによって、このナックルと、このプラのパーツ、ここが当たり出したり、弊害も起きてくるんですよね。で、そうなった時にはナックル削る人もいれば、プラパーツを削る人もいるし、そこまで追い込まないっていう人もいるし、キャスターキャンバーをいじってくっていう人もいます。それは一生懸命
皆様がね、工夫していくところなのかなって思います。そして、突き出し量増えて最大切れ角増えたことにより、ちょっとね、途中、浅角っていうんですかね。はい。これの浅い角度。ここでのタイヤの向きが、今、ここがまっすぐにすると、こっちは、ちょっとこっちに向いちゃってますね。まっすぐまっすぐじゃなくて。今これが手でやるまっすぐまっすぐなんですね。に対してタイヤは少し内側見てます。なので、トーイン側、アッカー、途中、切れ角の途中側では、トーインになっているアッカーマン。前回のアッカーマンのお話で、基本的にトーインのアッカーマンはどぎつい。なんて言うんだろうな。まあ、それで走ってみよう。いいから走ってみりゃいいんだよ。何が起こるかってことですね。はい。よし、では参ります。はい、放流。放流しました。じゃあ、こちらでね、ご覧くださいってことなんですけれども、何が起こるか。前すぼまりのアッカーマン。うわぁ、うわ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 、これ。要はね、フロントが抵抗になっちゃうんですよね。フロントが抵抗になって、リアが追い越していく。ほら、おー。これが、あ、ははは。まあ、ギリギリなんとかね、なんとか走らせることはできるのかもしれないけど、こんなの5周も10周もやってたら辛いです。ただね、めちゃめちゃ途中早いとこあるんですよ。だから朝角で、すんごい早いとこあるんですけど、ほら、ぐーって早いとこあるんですけど、これじゃダメ。まあ、あくまでやっぱりドリフトなんでね、深い角度をつけて、ぐいぐい旋回しましょうってことだと思うんです。なので、回収。はい、回収しました。ではですね、こっからどうしようかって話なんですよ。とりあえず、この途中が内丸んだから、じゃあ、ちょっと開けばいいじゃん。パイロットで。っていう考えもあると思うんですね。じゃあ開いてみましょう。もうちょっと開かないと、まだフロントがすぼまってるんですね。むむ。少しね、今、どうなんだろうな。見た目でね、平行から、まあ、スタートがトーアウトになりました、まず。スタートがトーアウトになって、で、比較的今平行で最後ばらける。だからよく言われるいいところは途中パラレル最後パラッと開くみたいなね。パラパラパラ開きみたいなことを言われるんで、これでいいのかもしれないんですけれども、スタートの時点のトーアウトがちょっと激しいんじゃないかなって見た目でね、思うんですが、こればっかりは
走ってみないとわかんないんでね。これ走らせてみましょう。はい、再度放流。もう今日はすんごい真面目にこれをずっとやってきます。アッカーマンの旅を皆様とご一緒に。ということです。はい、では参ります。なんかね、振り返した瞬間になんか、一瞬遊ぶところができるんですね。こっから、ここら辺別に悪くない、ベターっとパコパコさせなければ、普通に走るかな、フロント。もしかして。こっから、悪くないかもしれない、これ。トーアウト嫌だと言いながら。一応ストレートも、そんな遅くなった感も大してなくて、やっぱりな。やっぱりどぎついな、ここ。何かがいたずらしてどぎつくなっちゃってるんですよね。なので、ちょっと手元に寄して、軽く、タイロットで開いてみます。はい。今、タイロットの部分を、縮まして、フロントの灯引を広げました。どうなりますか？ここ失速したわ。振り出しの一発目は別に調子いい。ストレートはそんなトーンアウトではあんまり変わんないんだよな、体感的に。これで行ってみましょう。もう少し角度がついたらいいんだけど、角度つけて走ってみましょう。悪くないな。行ってみます。角度ね。こっからギリギリの角度今。きついな。ちょっときつめでした。今ね、悪くはない。すごいいいわけじゃないんだけど、悪くはないところに来てるんで、ちょっとジャイロゲインをいじったり、一番最後立ち上がる瞬間がもう少し、今パラってるみたいなんですよね。平行に近いみたいなんですよね。だから、比較的永遠にドリフトしてこうとしてるように感じるんです。こっから。どぎつい。なので、もうちょっと開かなきゃいけない。そうするとなんかもう、見るからにおかしくなってくるかもしれないんで、これは突き出し量を
減らす方向で考えてみましょうかってことなんですね。もう一回だけ。ここで立ち上がれれば問題ないんだけど、あ、来たな。これアクセルか？アッカーマンで完璧に揃えようとしたら多分違うんでしょうね、全然。なんですが、比較的アクセルでフォローできる領域なのかなって思うんです。そういうわけで、ちょっとね、この振り出しのところも、どうでしょう。ここね。これ振り出しのところにカメラ向けると振り出しで失敗するっていうね。まあ、プリッと、ちょっとね、思いっきり振ってるんですけど、振れない車を思いっきり振り出すと、こんな振り出しになりましたって感じの、にはなるんですが、別にまあ振り出せなくもないかな。振り出しの違和感も感じないかなってことで、別に悪くない。多分、アッカーマンっていろんなとこにあると思うんですよね。まあまあいいところが。で、100% のアッカーマンには出会えない。まあ女みたいなもんですよね。ということで、僕は比較的、そういうのもああいうのも妥協する派です。別に、周回できればいいや。立ち上がりも多分、アンプの設定で随分変わるんじゃないかなってとこに来てるんで、良さげです。なんと、いきなり良さげが出ちゃいました。僕のアッカーマンってそういうところあります。うわ、ロイ工房さんまたやってる。またやってるよ、ロイ工房さん。ちょっと、こんばんはですけど、ありがとうございます。本当になんか、ロイ工房さん、今ちょっとね、ちょっと真面目にラジコンやってたんですよね。真面目にラジコンやって、ちょっとこっちのテーブルに戻ってきて、このコメントを見ると、水色が見えるんです。水色。水色はね、どうもね、スパチャのようです。ありがとうございます。一部海外で謎に流行ってますね。何が ?2 巻、3巻噛めば大丈夫。何タスクさん、やばい。そうですよ。完全に100% のアッカーマンも100% の女も多分いないんじゃないかな。だからある程度のところでね、あとは何かでカバーする。自分の妄想力であったり、想像力であったり、ね、どうしても辛いと思ったら薄めで見たり、いろいろ必要ですよね。知らんけど。何初見ですが一部界隈で流行ってる。ロイ工房さんもう、ロイ工房さんちょっと連発はちょっとあれですよ。ダメ。今日はね、いろいろほら、ドリンクあるんで、ドリンクで大丈夫ですよ。こいつまたバカやってんな、つって、ははは、つって、ちょっとコメントいただけるだけでもう全然大丈夫です。ありがとうございます。あ、そういうことね。二巻きね。2巻3巻じゃなくて二巻き3巻きね。そういうことですよね。そう。で、ここでいいアッカーマンが見え隠れしたんですが、
本当にやる人はこっから、今ね、2ミリ単位とか4ミリ単位で増やしたり減らしたりしたんですが、こっからね、いいの見つかったら 0.5 ずつね、追い込んでいくっていう話を聞きます。0.5 減らしてみたらどうなのか、0.5 増やしてみたらどうなのか。で、明らかにね、これって違いが出るんですよね。なので、本当に、一日中やっても、もしかして答えは見つからないのかもしれない。アッカーマン探しの旅、イコール、女探しの旅なのかもしれません。なんだろう、それ。変なこと言っちゃったかな。そうですね。アッカーマンも、妄想力。妄想力ですよ、きっと。そう、真面目にラジコン、まあ、真面目に、そうか、真面目にラジコンもやってたりするけど、すごい不真面目な時もあります。そうなんですよ、ロイコーボさん。ちょっと勘違いしてるかもしれないです。僕ね、結構、そうだな。一応、そう。ベースは真面目にやるんですよ。ベースは真面目にやってる中で、突然変なことができた時の、なんて言うんだろう。深夜乗りの笑い大好きです。真面目な中にこそある、そいつ。そうですね。だからやっぱ真面目だ。真面目にやってるんですよ、きっと僕。もう。真面目にやってるかな。本当に真面目にやってる人申し訳ございません。そういう方は見ないでください。ね、ロイコボさん大丈夫？ロイコボさん3連発してますよ。すいません、ありがとうございます。違いがわかる男。アッカーマン、ゴールドブレンド。ダバダー、ダバ、ダバダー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 、ダーってことですね。はい。ナイスパー連発強え。そう、本当に。引くんで、ちょっと、ね。ドキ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 するんで、ちょっとダメです。ダメですよ。ね、可愛い女の子のライブとかに、スパチャしてあげた方が多分、バックもあると思います。アッカーマン。ね、アッカーマン実は今、1ミリまた減らしました。1ミリ減らして、うん。で、少し、東院方面に、パイロット帳を伸ばして、東院方面にすれば、直進時のトーアウトが、あれになるんじゃないかなって。直進時のね、なんだろう、加速が良くなるんじゃないのかなってことでね、今、いじいじしてます。いじいじ。そして、ロイ工房さん、ダメイコール、もっとやれ。ダッチョウクラブ。いやーです。いや、なかなかすごいっすよね。1時に始めて、すいません。こんな時間に。いつだって推しの配信でしかスパチャしません。タスクさんに関しては言います。押して。ね、押してくれていいですよ。全然、タスクさん。寒川で会って以来、会ってない。多分年単位で会ってないと思う、タスクさんは。で、その時の、寒川で会った時の話題が強烈すぎる。ね。おバカな会話しましたよね。フグタマスオさん。マスオさんの、なんだっけ、本名はマスターオブ。でマスターオブを、いい発音でするとマスオになるっていう話。そういうことなんですよね。そうなんですよね。直進からフルカウンターまでが、真面目な話いきましょうね。
パラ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 開きみたいな簡単なものに行くんだと思うんです。純正のこのステアリングと純正のナックルで純正の値で全部いけば、基本的にはそういうふうに設計されてると思うんですね。最適と言われるアッカーマン比になってると思われるんですよ。ただし、やっちゃうじゃないですか。ナックルを車外に変えてみたり、ロアアーム長を長くしてみたり、アッパーアームの長さを長く短くしてみて、キャンバー変えたり、純正で言われてる車高から車高をいじってみたりするじゃないですか。そうすると、車高変われば、このバンプイン、バンプアウトで若干変わったりしますよね。で、このナックルのこの穴位置、ここの穴位置ですよね。ここのナックルのタイロットの付け根の位置が、このキングピンの位置からの位置関係で、純正とはやっぱり違う位置になってるはずなんですよね。で、キングピンアングルもこのナックルにはついてます。などなど含めると、やっぱり崩しちゃってるんですよね。純正のいいところを。なので、一定じゃなくなってるはずです。だからその中でいいところを見つける。本当は純正を超える位置を見つける旅に出てるんでしょうけど、純正超えることはできるのかな？ごく一部の人はね、できるのかもしれないですけれども、できるのかな？難しいんじゃないのかなっていうところが正直なところなんじゃないのかなって僕は思っております。だから、このアッカーマンいじるのも、このナックルのキングピンからナックルのこの耳の位置で、この押す引くのこのラック側のボールの位置、そしてそのピンを動かすこのスライドラック、一般的にスライドラックと呼んじゃいます。スライドラックのこの円弧の動き、これがストレートだととか、ハの字だととかいろいろあるじゃないですか。過去にね、ラジンマニさんでいろんなこのレールを出してたみたいなのあると思うんですけど、それで途中が閉じるとか、途中が開くとか、その変化つけられるんですよね。なのでそこまでね、全部作れれば、本当はいろんな調整ができるんだと思うんですけれども、基本的にはこの車で言えば、レギュレーションに準拠した、GRK 最強決定戦のレギュレーションに準拠した形でやろうと思ってるんで、そういったラックはいじらず、突き出し量とタイロット、キャンバーキャスター、キングピンアングルで、いいところを出していこうと思っております。というところなんですね。で、スパチャしようとしたら携帯で払い忘れてできなかった。ダメな44歳です。すいません。携帯代払えなくてもスパチャはしてください。タスクさんはね。タスクさんマストです。やっちゃいますね。やっちゃいますね。ごめんなさい。何をやっちゃいますねだったのかな。ちょっとごめんなさい。コメント見忘れてたんで、何をやっちゃいますねは、ちょっとね、あれだったんですけど、マスターオブマスオですよ。ジョイトイオブジョイトイオブジョイトイの話もね、タスクさんとして強烈だったんですよね。これは多分いいアッカーマン出てる。マスターオブですよ。マスターオブ。マスオ。ね。そう。正直僕タミヤ買いなので、純正とか基準がわからんのです。そういうことですよね。タミヤ TT とかだと、MRC さんとかのね、コンバを使ったりするとは思うんですが、まあ基本的には、TT のコンバ、なんで売れてるかっていうと、いいアッカーマン出るからですよね。ポン付けでいいアッカーマン出るから売れるんでしょうね。っていうことなんですよね。で、僕も TT02 のコンバは買いました。で、ポン付けで、なんだ、全然いいじゃんって思っちゃいました。だからその後ね、
パキブリがとか、パキ止めがとか、パキブリパキ止めで、まあ、転がしの速さとか、なんかそういうところまでは、真面目にできなかったんですよ。A なんですね。A はどぎついな。それはいろんなことをちょめちょめしてますね。いじくり回しちゃってますね。完全に。A はね。TA は何番でしょうね。TA03 だとね、033って方がね、僕の近くにはいらっしゃるんですが、その方がね、結構、まあでもあの人も魔改造入ってるからな。そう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 。赤間も女の子もついついいじいじしちゃいますね。そうです。それはいじいじしますよ。そこに女の子がいるから。ね、いじり。とりあえずエスカレーター先に乗せますよね。エスカレーターは先に乗せて、後ろからガバッつって、お尻をね、捕まえますよね。そうなんです。結構、アッカーマンは、明らかに悪かったら自分で不満だと思うんですよ。なんか不満だな、おかしいなってなると思うんですけれども、いや、別に悪くないって思ったところは結構いいとこ出てるんですよね。そういうことだと僕は思います。こういうところでこういうことができない。こういうところで、何にもできないとかね。そういうのが出てきたときに、あら、これアッカーマンちょっと悪いかな。で、さっき僕がね、上げた動画で、ロアームが曲がってたって件があったんですけれども、それをね、アッカーマンのせいにしたり何にしたりするんですよね。そもそも、例えば自分のメガネが曇ってたのに、相手のことが文句を言ってしまうみたいなね。どんな例えだ？伝わらない例えシリーズですね。ただいま、タイロットがナックルに当たってしまうので、ちょっとね、タイロットのプラスチックを削ぎ落としてました。そうです。悪くないんじゃないかって思ったところであれば、多分、いいアッカーマン出てんじゃないかなと。で、基本的に今回このライブでお伝えしたかったのは、突き出し量を増やすと、これの外切れの外の部分の切れ角が増える。増えるから、最大切れ角のところでパラ寄りになるよっていうことだったんですね。それをお伝えしたかったです。結局、このタイロット、外側のナックルの位置と、このタイロットの位置が前に来る。車体の前に来て、ナックルが相対的に後ろっていう形になると、押しが強くなるんですね。押しの量が増えるんですね。そう。で、ちなみにこの位置が前に来ることによって、このナックル、内切りの方のボールを引っ張る力もこっちから引っ張るんで、こっから引っ張るよりも、こっちから引っ張る方が引けるんですね。で、引きの力も強くなるってことですよね。はい。一番困ったのは、揃いすぎて、車速速いけど角度つかない。あれですよね。フロントが走りすぎて、やっぱり若干のあれですよね。若干の抵抗がやっぱりね、このばらけだと思うんですよね。こっち最大、途中切れてる時にぴったりパラだと、ちょっとフロントが速く走ってしまう。速く走ってしまうから、リアが、待って待ってって追っかけていく。のに対して、少しこう前が開いてると、ちょっとフロントが遅い。遅いのに対してリアがググググググって入っていくから、角度がつく。結果的に角度がつくドリフトになる。っていう話だと思うんですよね。なので、サラッサラに走るフロントも問題ですよね。ただでもどうなんだろうな。ここわかんないのが、サラッサラに走るすんげえすごい速いフロントを作って、
それに負けないリアを作ったら、すんごい速い、すんごい深い角度のドリフトができるのではないかと。いうことも考えると、赤は難しいっすよね。結局、フロントとリアのバランスだとは思うんですよね。フロントとリアが同じ速度で流れていけば。まあ流れる、もしくは走る。結局、フロントとリアが同じ速度で行けば安定したドリフトになるんですよね。それがフロントがやたら速いと戻ろうとする。戻ろうとする、こういう斜めドリフトになってしまう。で、フロントが遅い。リアが速いと巻いてしまうドリフトになる。スピンしてしまうドリフトになるところだと思うんですよね。ピコさん。ピコさん、こんばんは。初見です。もう、あれですね。はい。ご挨拶ですね。はい。初見のピコさん、こんにちは。こんばんは。もう2時なので、おはようございますでもいい頃かもしれません。初老の方はね。初老おめでとうございます。そういえば。はい。もう、廊下の一途ですよ。ちっちゃい文字は読めない。ね、何かとメガネってなりますよ。ハッピーバーです。ハッピーバー。Happy birthday to you.Happy birthday to you. はい、すいません。何ですかね、でもスピードとかその件は、やってみてですよね。やってみて、フロントが遅いんじゃないだから巻いたんじゃないとか、ね。そういうのは、いろんな人と見ながら、会話しながらの方が、わかりやすいかもしれないですね。ただ、なんか真面目に、黙々と走ってると、なんか、フロント遅えな、って見えると思います。いいところがあるとね、それが記憶に残って、なんか、そこ基準に考えられるようになるんじゃないのかなって。で、その、いいところがあったものが、余計に、いいとこがあったものが、この現実だとして、でも、あの時の女良かったよなっつって、こう、大きく考えちゃうんですよね。大きく考えた時に、いくらアッカーマンいじっても、そこまで到達しない。実際ここだったから、いいとこまで行ってんのに。だから旅なんじゃないですかね。アッカーマンの旅。お、でもそう考えるといいこと言ったかもしれない。アッカーマンも女も、旅です、きっと。なんちゃって。そうなんです。あれ、実は超良かったんじゃないかな。それなんですよ。あの子、すごいいい子だったのになって話なんですよ。また水色来た。ナイス水色。ナイスウォーターカラー。ウォーターカラーっていうのかな、ライトブルー。すいません。最高の表現ありがとうございます。すいません。他の人の足回り理論聞くの面白いですね。ヒロポンはね、もう何でもいいんだと思う、多分。ちょっとしたね、中毒だよ、中毒。頭おかしい。人のこと言っちゃいけない。でもね、ちょっとしたあたおかです、ヒロポンは。もういいんです、ヒロポンはね。なし、旅しないとですね。そう。そうですよ。ね、池袋に、すごいお店があるらしいんですよね、なんか。なんだっけな。ふくよかな方たち専門のデリバリー的なね、なんかそういう、運んでくれるんですって。ふくよかな方専門で。なんつったっけな、名前忘れちゃったな。いや、そういうところのね、方も、どんな感じかね、こう、乗らせてもらって乗らせてもらって、おかしいな。運転させてもらって。そう。
デッドボールだ、デッドボール。池袋デッドボール。まだあんのかな？思い出した。池袋デッドボールですよ。確か。これ言う分にはセーフなんですよね。多分見しちゃダメなんですよね。池袋デッドボールね。池袋デッドボールはね、デッドボールはね、うぐいす谷、西川口、池袋、仙台、沖縄、名古屋。名古屋ありました。愛知県。ちょっととりあえず池袋店見てみよう。デッドボールはね、すごいんですよ、これ。電話するっていうボタンがありました。怖いです。この間誰かもデッドボールの話してた。いや、まあ、そりゃそうでしょうね。こんだけすごいんだもん。うわ、すごい、デッドボールだ、これ。僕ね、ビトンってね、あそこで知ってますよ。六本木。まあ、十数年前か、ビトン。美しい豚って書いて、豚料理のちょっといいお店だったんですよね、そこは。で、ちなみに、今日のデッドボールはね、先発順とかね、もうふざけてる。スタメン65人。すごいな。社会人野球、59歳、檜山選手。お、パウエルいた、パウエル。パウエルじゃない、バウエルだ。手島。手島選手、41歳。いや、なかなかすごいんでね。こういうところもね、やっぱり。何の話？そう、アッカーマン、アッカーマン。アッカーマンね。あれですよ。こんばんは、秀樹されさん。こんばんは。アッカーマンも、ね、異性、女性関係も、周りにもいるかもしんないです。それ、ちょっと見てください。明日のブログのネタにお願いします、オマリーはね。そんで、なんだっけ。そう、こんなの絶対ありえないっしょって思う値を、アッカーマンやってみて、なんか、いいとこあったりすることがあるんですよね。なので、なんつうんだろう、極限値。すごいこっちからすごいこっちまでやってみて、で、こっちの先にももっとあるかもしれない。こっちの先にももっとあるかもしれないんで、いろいろやってみたら、ひょんなところから、うんっつって顔を表すかもしれないんでね、ナイスアッカーマンちゃんがね、はい。アッカーマンにね、女の子の名前つけて、こうつけようと思ったけど、これはアウトだなと思ってやめました、今。はい。赤子ちゃんがいるかもしれないんでね。それはぜひ探しに行ってみてください。で、さらに言えば、この先に多分、バンプイン、バンプアウトもあると思うんですよね。で、これ僕で言えば、今偶然だな。ほぼほぼバンプ変化が少ないのではないかの中の若干のバンプアウト。そう、こうつけるのダメですよ。何でもこうつけりゃ女の子になると思ったら大間違い。やけどします。はい。マサヤンはこの業界大事です。ね、ヤンオとマサ投手ですよね。そう。あの方は大事というかもう、むしろだって、マッサさんがあれでしょ？うちのことを引っ張ってってくれるみたいなとこなんで、そう。ね、ちょっと待って。今、洪水してます。コメントが洪水中です。というわけで、マサさんはもうビジネスも趣味も全部生活も含めて、もうラジコン業界どっぷりだと思うんで、そこら辺は、大いに活躍していただきたいという話で OK だと思うんですよ。そして EDP 年末年始の営業は、EDP は年中無休でございます。というわけで、お休みはありません。僕はその中でちょこちょこっとね、家族時間を取らせてもらったりなどをさせていただく予定ではありますが、一応カウントダウンはここにいる予定でございます。せっかくなんでね。せっかくなんでだし、うちの家族もね、カウントダウンしないんですよ。寝ちゃうんですよね。
おちびちゃんたち寝ちゃうんで、寝るなーってなったところで、じゃあね、じゃあ行ってくる、つって。自転車漕いで、EDP に参ります。で、こうつけるのはダメです。何これ？クリスマス終わっちゃいましたね。これすげえ。これ危ない。ね。ピコさんダメですよ、このいたずらは。思わず言っちゃうやつですね。メリークリスマス。ね。危ない危ない。そうなんですよね。カメラでアッカーマンは本当難しいんですよね。そうですね。基本的には、ね、なんかのね、メモリ方眼紙のメモリとかで、線を合わせたりするんですよね。例えば、ちょっと今真面目な話いきますね。真面目な話。真面目花。真面目花参ります。こういったもので、こっちの線にこのタイヤの面を合わせる。そうしたときに、この板に対して、このタイヤは外向いてんのか、内向いてんのか、そんな感覚で見たりします。で、これをなんか画用紙の方眼紙みたいなのあるんじゃないですか。もしくはカッティングマットで見てる方もいらっしゃいますよね。で、僕は大昔 A3 の紙に Excel で枠線引いて一生懸命やってました。それを紙に持ってね。ただね、紙でやってるとね、大事にしないんで、よくどっかで捨ててきちゃうんですね。なくしてきちゃうんですね。なので、何かしらのね、こういった基準、結構パラパラパラできてます。ここまでパラ。うん。ですね。ただね、このね、パラパラパラもね、見た目のパラも重要なんですけれども、実際、キャンバーが入ってると、こっちに入るっていう噂があるんですよね。キャンバーが入った分だけ内に入る。だからそれなんで、すごいキャンバーが入ってる車に関しては、結構開いて見えることもあります。それがちょうどいい場所だったりします。なので、もういろいろやってみましょうってことなんですよね。そこなんですよ。で、極論ね、もうベッタベタにキャンバーが立ってるような車、0度に近い3度とかね、5度とかそういった車も見かけられるんですが、そういう車が切っていった時に、なんかベタっとついてベタっとついてる。ベタ付きのところが発生すると変な動きが出るとか。普段はちょっとだけキャンバー入ってれば、この内側で設置してるのが、面でぶつかるとこで出てくるじゃないですか。こっから、こういう風に、この面でぶつかるところのタイミングによって、いろいろ特性が変わると。よく言われてるのが、最後切る寸前にひっくり返る。その寸前でタイヤが面設置する。45度以上切れたところで面設置して、そこで最後にこっち側の点設置になる。こっち側から面になって点設置になる。ってところを最後の最後に持ってくるって人が比較的多いような気がします。ここだとまだ内に設置点があります。そこからだんだん切れていくところで、ここら辺で今、面でぶつかってます。面でぶつかって、そんでここで最後に切れたら、外側の点でぶつかってます。ってことで、赤間は何しろ10人といろんな基準で見てる方がいらっしゃいますね。ってことなんですよね。ロイコボさん、カッティングでやってます。カッティングマットですよね。緑色の方眼が書いてあるようなね。そう。あれも便利だったりしますね。あれは汚れないしな。ちょうどいいんですよね。そう。僕はね、なんかね、感覚でやっちゃってます。なんかこれで開いてる気がするな、揃ってる気がするな。じゃあ走ってみよう。まあ結局目の前に走る環境があると、
じゃあ走ってちょっと見てみようってなっちゃうんですよね。なので、そこら辺がちゃんとしたものでっていう部分では手抜きになってしまっております。はい。メラークリスマスってもうめちゃめちゃやん。なんで鶏なの？わかんないわかんない。ちゃんと読めましたね。ちゃんと読めましたよ。危なかったですよ。メリー北川。そう。で、勝手に出てます。メラークリスマス。おじさんたちやりたい放題すいません。そうなんですよね。もう深夜なんでね。ごめんなさい。パラパラとか、麺とか、チャールズ。そういうことですね。パラパラ。パラからパラね。パラパラ開きみたいなね。うん。でこれもね、なんかね、噂ではね、カメラの赤マンね、これ、広角側なんですよね、いつもね。広角側なんで、見づらいんですけれども、ここの望遠で見ると見やすいって噂があります。うん。結構ね、これ見た目と近いです。で、ちょっと切る。ちょっと切ると、これ僕、この基準だと全くどんぐらいか見えないんで、こうします。左側のこの線に今合わせてみました。見ましたところ、若干右タイヤはちょっと開いてるのかな、こっち側に。そうなんですよ。遠くから見るとね、遠くからズームで見ると見やすいんですよ。実は。これレンズの特性らしいです。なんちゃってー。偉そうなこと言ってみるテスト。ちょい開きなんですよね。そうです、そうです。これ、中間ですね。で、ごめんなさい。はい、動きます、動きます。はい。最後はね、ちょっとね、持ってないとね、戻っちゃうんですけど、ハンドルが。あら、こんな感じになるんです。こんな感じになるんです。すごい体勢で今やってます。すごいアクロバチック。アクロバチックな体勢で、体位でやってます。これ誰か撮ってほしい。横から写真撮ってほしいやつです。はい、そうなんです。最後もちょい開きですね。なので、ここら辺にいいとこいるんじゃないのかなって僕は今思っております。最後大胆に開いてるといいとか、いろいろあるんですけれども、今まで YD2 とか RDX とか、そういった車やってきて、比較的最後パカンって開くんですよね。あ、RDX は違うか。最後、びったり閉じてる感じ。あ、僕の車に似てる感じですね。また、僕が真似したみたいに言ってるじゃないですか。そんなことないんですよ。で、そう。比較的ね、安易にフロント前開きでやりがちなんですけれども、ちょっとね、今回 GRK を真面目にやるにあたって、何しろ、ちょっとまあリア荷重で重視ではあるんですけれども、ここなし。アンプもなし。なんだろう、バッテリーのこのね、後ろ伸ばしもなし。で、オーバーハング、フロントオーバーハング、リアオーバーハングをできるだけ、ものをなし。で、基本的に GRK って旋回のマシンって言われるじゃないですか。なので、その旋回をスムーズに速く、同じいい角度で走らすにはどうしたらいいのかなっていうことを真面目にやったらどうなるかなって思ってます。中間の一番使うとこ、なるほどね。多分、中間の一番使うところ、閉じ気味っていうのは、多分理由あると思うんですよね。正直言いますよ。僕も若干閉じ気味なんじゃないかと思うんですよ。このキャンバーとこのキャンバーになってるんですね、中間。なので、パラに見えるけども、これ入ってる分、ちょっと閉じ気味に作用するんじゃないかなと。で、それがあると、深い角度に入れるんですよね。クッてね。クッて入ったところで、また安定するようにっていうアッカーマンがいいんじゃないのかなって。
好みによりますが、パキブリ旋回をきれいにしようとすると、結果的には、いろいろやると似たような形になると僕は思ってます。なるほど。そういうことですよ、きっと。きっとね。もう今、普通に今乗ってほしい。わかりました。そうですね。SD2.0 は全部ほぼパラで作りました。そうなんですよ。なんかね、時代の流れが多分 RDX の件で、比較的パラパラパラでいけんじゃないかと。そのちょっと前の時代の YD2 の時代だと、なんか安牌で最後開いといた方が安牌みたいなところがあったと思うんですね。なので、ちょっとね、パラパラパラの時代なのかもしれないです。で、今、世の中の、コンペ業界が、コンペ界隈が1000回1000回って言ってるってとこもあるんじゃないですか。っていうのも含めて、ちょっとね、これ真面目にやってみましょうか。では、真面目にやるんだったら、エンドポイントちゃんとやります。この車は550ジャイロなんで、プロポでピコピコします。ピコピコさんします。いいでしょう。ニュートラルは、まあまあいいでしょう。あ、ニュートラルちょっとずれたな。ニュートラルずれたので、サーボでニュートラルは合わせます。僕の場合はですよ。まあ、ジャイロでもニュートラル合わせるんでね、合わせられるんで、そこら辺はいろいろ違うっていう方もいらっしゃるんでね。ジャイロで合わせるのとサーボで合わせるのね。もうちょっと右切れたいな。これで全然走んなかったらどうしよう。スピン連チャンしたら恥ずかしいな。すっごい慎重に今セッティングしてます。セッティング設定してます。よし、これでいけるでしょう。慎重に慎重を重ね、セッティングをしたところ、これでもう行くしかない。恥ずかしいなぁ。これで大胆にスピンした日には。よし。では、カメラを移動。カメラを移動して、外カメ。はい、こちら。バッチリだな、この場所。そして、ラジコン放流。さあ行ってみましょう。まずは、タイトなコーナーの振り返し。あ、別に問題なさそうかな。ちょっと逆走もしてみましょう。もう一台が行ったところで逆走します。の、フェイルクルー号が行ったら逆走でございます。せい。あ、巻いた。ダメだ。ダメアッカーマン出ちゃいました。ダメアッカーマンです。やばいです。これはですね、僕の経験から言うと、ちょっとね、揃いすぎ。
今の動きはちょっと揃いすぎな感じがしたんで、やっちまったなー。あらですよ。糸巻き巻き。はい、巻きました。ごめんなさい。よし、もう一丁。はい、背回りを。よし、問題なし。からの、引いて引いて、トントントンですよ。パカパカしといて。よし、逆走。ほーら、来た。バッチリです。では、振り出し。こっちのね、ストレートからの振り出しの方をちょっと見てみましょう。あ、ちょっと開いたおかげで立ち上がりが立ち上がりやすくなりました。OK。よし、もう一丁。の、これね、今日夕方ね、謎のスピンをするっつってね、すげえ悩んだんですよ。結果、ロアームがめっちゃ曲がってたっていう問題だったんですけれども、曲がってるGRK のロアームってなんかネジなんですよね。そのネジが緩んでて、ね、曲がってたっていう件なんで、それでね、ロアームが動いちゃってたんですよね、すごいね。そっから比べてまず今日は、進歩というか普通に戻ったのかもわかんないけども、ちょっと強烈な角度を次入れてみましょう。強烈な角度を入れたらどうなるのか。はい、戻ってまいりました。ここで、粘ったな結果ね、強烈な角度を入れても、握れば横飛ぶから、そう、握れば横飛ぶけんね。ここだ。ここで見てみましょうか。だからね、握って横飛ぶのはね、困った時に横飛んでくれるのはね、本当に楽なんですよね。これ。やばいって思ったら、握る。これが楽ですよね。これさえあればもう僕はスピンしない。ぞ。はい。これで一周回ってきて、角度入っても握れば大丈夫。先ほどの原因究明の件で、フロントダンパーはオイルなしです。オイルなしなのでパコパコしてますが、まあ、それも含めあれだな、次回は、減水変えたらどうなるのかライブやろうかな。200番、400番的な。
はい。では、カメラ回収。はい、戻ってまいりました。よいしょ。引いて引いてトントントンです。はい。ちゃんとスピンしましたね。もう本当にね、荒いんですよね。荒いし、車の角度も大して見ない。なので、スピンはつきものですが、スピンするって思った時に、なんかして、リカバリーできる車。まあ普通の人とは多分違う車の作り方だと思うんですよ。もっとね、攻められるとかね、そういう車の作り方するかもしれないんですが、僕はそういったアプローチで車を作ります。スピンしない車作り。もうすごい初歩の初歩っちゃ、そうです。そういうことですね。もう少しなぁ。ちなみに出来上がりは結構開いてるように見える。結構開いてるように見える。今、こっち側のタイヤはまっすぐなんですよ。に対してこっち側は結構外向いてる風に見えますよね。そういう風に見えてる画面と、この僕が見てるものはほぼ一緒です。ここら辺でも浅い角度の、浅い打角でも、結構外向いてますよね。でもね、ここら辺なんですよ。もしかして、このタイヤの内側のこの丸さかもしれないんですけどね。ちなみにこれは芝タイヤです。GRK なんで芝タイヤを中心にやっております。これがトップラインタイヤになると内側結構尖ってるんですよね。なので、また違う形になるのかもしれないですよね。そこも含め、どなたか検証される方は、ぜひ EDP で検証してください。僕が、ライブもしくは動画で撮らせていただきます。ご協力、お願いいたします。はい、稲妻3つで、柴田ですね。R31 ハウスさんってことです。ちょっとね、わかんないんですが、来年1年、柴田車、GRK。これは、エボ2コンバの MC2 かな ?RD、レーブ D コンバなんですが、それでちょっとやってみようと思ってます。そして、はい、タイヤ。この1週間ぐらいかな。使ってるんで、ズリズリになってきました。はい。タイヤサポートお待ちしております。そうですね。減衰って僕絶対やりたくないんですよ。普段は。普段はやりたくないんですが、これを機会にね、今日ね、すごい硬い、多分、4、500番みたいな、シリコンでいう4、500番みたいなオイルがフロントに入ってたんですが、それを抜いて、一応ゼロみたいなね、空気のダンパーなんですよ。バネだけでやってるんです。なので、これ、3段階ぐらい、3段階ぐらい荒々でいいんでね、やってみようかな。2、4、600番ぐらいやってみようかな。っていう感じで考えておりますのがフロント。で、リアはこれがスーパー硬いのが入ってるんですよ。なので、フロントが落ち着いたらリアやっていこうかな。どっちが先なんだろう。まあ人それぞれあるかもしれないですよね。リアの押しを固めてからフロントをやる人もいると思いますし、ただまあ、リアを固めてからフロントやる。フロント固まったらまたリアやるって順番だと思うんですよね。なので、今回は今、フロントの減衰ないんで、フロントやってきます。っていうとこですね。一旦今日も、アッカーマン一つでね、長々しいライブを行ってしまいました。これね、真面目に動画を撮って編集動画を上げるっていうのも手だったんですけれども、最近ライブ全然やってないよなって件が一つと、
ライブやってないよってなった件一つと、動画をちゃんと撮ってちゃんと編集するのって結構大変だなって思って、ライブにさせていただきました。申し訳ございません。そして、交互派。そうですね。交互にね、強める。強まったからフロント弱い気がする。フロント強める。で、またリアを強める。フロント強めるで、どんどん強いリア、強いフロントっていう感じになっていくのが、健全なんじゃないのかなって思っております、私も。ってことですね。で、次回はね、ごめんなさい。嘘つきました。あ、次回のライブ、オイルやろうか。その前に、このナックルのお板をします。ナックルのお板は、本日、このライブの後に動画を撮って、ナックルのお板の結果が麗しかったら、速攻編集してアップしたいと思います。はい。健全ドリフター。健全ドリフター、ヒロポンですね。はい。というわけで、R 社ナックル。レイブディナックル、明日の朝、動画が上がっていることをお楽しみにしてください。というわけで、一旦ですね、ここら辺で、90分1時間半、ライブにお付き合いいただき、誠にありがとうございました。ですね、おかげさまでですね、1800何十人まで来たんだろう。1800、チャンネル登録者数ですね、1855名様まで来ました。そうこうしてる間に、私の一方的なライバル、ゆりちゃんモータスさんは、違うな ?2300、400まで行っちゃいました。結局ね、3、400ずっと逃げられてるんですよ。なので、ここを一生懸命追いかけたいと思っております。というわけで、ピコさん、お疲れ様でした。ありがとうございます。ヒロポンさん、パチパチパチありがとうございます。また、モルちゃま、お疲れちゃんです。ありがとうございます。というわけで、また明日お会いできればと思っております。どうもありがとうございました。またライブの際、動画の、アップの際にはぜひご覧くださいませ。では、ヒロポンさんおやすみなさい。タスクさんはこれからももうちょっと仕事だと思いますが頑張りましょう。私も頑張ります。ちょっとナックルのお板をします。では、おやすみなさい。ロイコボさん、結構派手な色のね、派手な色のコメントありがとうございました。これハート押せるんだ。あ、面白い。ハート押そう。あ、これであれだ、感謝の、あれ、ロイ工房さん4回来てるよ。1、2、3、4、4回来てる。気づかないうちに4回来ててありがとうございました。申し訳ない。また、よろしくお願いします。おやすみなさーい。